来週なんですけど、相方の吉村美智子のバースデーということで、今日ね、やっちゃいましょう。さすがにこれ一人で壊れへんな。ケーキまででかい。ね、ちょっと見よう、写真って、俺写真と。俺壁バースデーやらないですか。いや、ちょっと待って、口で、俺コード知らへん。じゃ口でやろうか。はい。じゃあ吉村さん持ってください。そう、あの今朝なので、こういう立場になったのなくって、はい、サプライズする側だったので、なんかちょっとドキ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 重いんで、落としたらどうしよう。落とさんように、はい、いや、めっちゃ重いです。あ、消えた、わかんない。俺ちゃうで、今の俺ちゃうで、何もしないんですけど。いやいや、歯抜いてはこの隙間からピューッて、やめてくださいよ。うつだらけの、はい、チケです。ありがとうございます。あ、持ってたね。はい、で、ハッピーバースデーが終わったら消す。そう、はい、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーディアミッちゃん、みんなでワケワケしましょう。あの撮影タイムです。そうそう、撮影タイム。俺も携帯撮ってくれた。あ、もうええわ。ちょっと携帯撮ってくれた。そしてみんな、あの撮影タイムなんで、ありがとうございます。僕ずっと持ってんの重たい。頑張れ、頑張れよ、はい、頑張れ。試練や、試練や、ええー、試練とついてる。思い込んだら試練の道を。何妖精ギブス？ダイニングボール、妖精ケーキ。消える魔球がなくなるんだ。そうそう、ケーキ消えるんだよ。3段ですか、これは。2段ですね。はい、はい、いきます。はい、チーズ。テルマエさん手作りでございます。はい、ヒロコさんこっち側来てください。横、あのコンビなんで、はい、いきます。え、なんで変化？はい、ピース。あ、出川さんもちょっと入ってる感じで、はい、入っても全然いいです。はい、ピース。はい、チーズ。はい、OK です。ありがとうございます。じゃあ、あの切り分け、はい、あの爆盛りの後に切り分けて、これがまた試練の題。初めまして、初めましてのお題ですね。あ、初めましての方、あの二度目ましての方、あのホワイトフレームと申します。よろしくお願いします。ソロをされていたヒロコ・ヤンカイサーさん。イエーイ。ボーカルは私、吉村美智子です。ありがとうございます。先ほど皆さんのお祝いの歌とケーキとありがとうございます。イエーイ。何かです。チェンドガットさんとは、ヒロコさんと出会ったきっかけのお店で、去年出会ったんですけど、その時はヒロコさんここに座ってらしてオープンマイクで、なんか私その時すごく第一印象が悪くて、まさかね、ユニットを組むことになるとは思わなかったんですけど、嘘もしなかったですよ。こんなことが、ね、で、あの年の差があの親子ぐらい離れてまして、半分ぐらいなんですよ、年が、ね、態度は俺より半分ぐらい。態度いや、いつも小さくなってるんですけどね。そう、初めて聞いた。そんな感じで、まあ、年内ちゃんとできるかわからなかったんですけど、一応解散せずに、そう、来年も続行よ。そうですか。いわゆる3月の1月ぐらいまでリスケールがパラパラッとなっちゃう。いや、しゃあないからやろうかなっていう。年内解散ライブっていうのをいろいろ言われてたんですか？2回ぐらい言ってるかな。解散ライブでしょ。解散言うてるユニットはね、な、解散せえへんねん、なんかね。あ、そうなんですか。そうそう、なんか仕事、会社辞めるぞ辞めるぞ言うてるやつに、限り定年までおんねんな。定年制度。そう、定年までおんねん、さらに延長するとかね。おんねん、大体。
やりました、はい、なんかそんな不思議な、ね、あの出会いの千の方さんなんですけど、イエイ、そういう巡り合いを感じながら一曲で歌いたいと思います。聴いてください。すごくあの田舎で電車が2時間1本で、終電があの夜の8時だったりするんです。で単線っていう、帰られへんんです。あのもう真っ暗や。それであのそんな田舎で育ったんですけど、あの広坊さんあの美濃の方なんですよね。そうです。で、あの、ね、お猿と、ね、もみじと飛行の町に広がっていました。あの先月あの美濃のもみじとそうそう案内していただきまして、わお、ね、あの私都会の中に滝があるって信じられなくて、すいません、なんでな、いやいや、ね、なんか、ね、山牛とか出てくるようなところに住んでるなんかものすごい山道で、あのなんか登山靴とか履いていかなきゃのちゃうとか、滝から落ちたらどうしてくれんのとかでめっちゃ文句言われて、いや普通のそうしたら道やけど、いや私カッパがいると思ってたんです。カッパ、急カッパちゃうね。さ、サルはね、あのもうちょっとサルは最近もいなくなっちゃってね、山の奥の方に行っちゃって、昔はサルがおって格闘しとったんですけどね。まあもうあのちょっとサルみたいな人間はうろうろしたくないね。違う。なんで俺やね。違う。違いますか。違いますか。ね、そんなとこ。そんなとこ。ね。もみじの天ぷら、あ、美味しかったですね。中野もあの名物のものがある。ちょっとかりんとうみたいな感じですけどね。関西のお菓子って硬いのが多いですよね。あのなんとかお菓子とか、子供の時に。あー、歯があれそうだから。岩お菓子？今ね、歯があれやからね。無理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 。でもさっきカレー粉取ったけど、ちょっと斜めないなって。で、一本なんかあの、何だっけ、かいわれが、おー、来た！俺それ写真撮りたいんだよな。あとでしょ。今日食べたメニュー全部あの載せんとあかんねんけど。あ、これ。そう。俺も後ろで。すげえ、返答中。申し訳ない。来ましたね。ついに。ね。これで。
これを食べると完食してミッション終了。全部食べられへんかったらもうワンステージなんだね。結構きついですね。ね、じゃあ次の曲いきましょうか。次の曲はオリジナル曲を続けての曲、はい、歌いたいと思います。19歳の頃の片思いの曲を思い出して作った曲と、15歳の頃の気持ちを、漫画がすごく好きだったのでその頃の気持ちを思い出して作った曲です。聴いてください。伝えたい気持ちと夢の続き。